の丸いボタンを先に押します。上の四角力。はい。それを長押ししたらそれからあと丸を押したらレコーディングでモニター見たらちっちゃい赤丸が。そう。これで。これでただもんじゃないんですよ。兄弟。おお、いた。でかいですね。ああ、いた。